今週の動画は、湘南ライナーの旅です。2021年ダイヤ改正で、特急湘南に代わる形で廃止された湘南ライナー。この動画では、沿線の走行風景や、車窓の解説などを交えながら、最も停車駅の少ない上り便の車窓をお楽しみいただきます。東京駅から、わざわざ新幹線で移動し小田原へ。時刻は7時半頃。西湘エリアでは、中心都市となる小田原市。ちょうど、朝ラッシュのピークを迎えており、それなりの乗客の姿があります。さて、乗車にはライナー券が必要なので、ライナー券を買うんですが、改札の外では売っていません。ライナー券は、改札を入って、すぐ、右のライナー券売機で発売。今回乗車するのは、発車表にはまだありませんが、7時59分発の10号。ホームに降りると、ちょうどドアが閉まってしまいましたが、こちらは新宿行きのおはようライナー新宿26号。やたら空席が目立つように見えますが、これは乗車駅ごとに車両を割り振っているため。また、上りのみ1ヶ月定期券に値するライナーセット券も発売されていたので、その分も別途割り振られていました。特にライナーセット券は人気で、発売前夜には多くの購入希望者が駅に寝袋を敷いて寝てまで欲しがる人がいたんだとか。再びコンコースに上がり、発車表を撮影。乗車する10号は7両編成です。乗車口は、当日券所持者とセット券所持者で分かれており、当日券所持者は、先頭7号車が指定車両。回送で185系が入線します。停車して、すぐ、方向幕を回転。普段使わない表示を見ることができるのが、方向幕車の醍醐味でしたが、近年は、保守面から LED 化が進み、2022年2月現在、都内の JR 線で方向幕を搭載する車両は、高崎線特急の651系に、中央本線の211系、相模線の205系、そしてサンライズエクスプレスの285系のみ。相模線の205系は、間もなく引退のため、さらに3車種に減ります。気づけば、もう、そんな貴重なものになっていたんですね。200番台は、上りのみ、行き先兵器の表示を使っていました。7時59分、帝国通りに発車。乗車車両は、残念ながら、モーターのない車両が指定されていたので、高速走行時の爆音を楽しむことはできませんが、それでもモーターのある車両に近い後ろ寄りの座席についているので、何卒ご容赦を。小田原を発車すると、すぐに貨物線に入ります。停車駅は、貨物線上にホームが設置されている茅ヶ崎と藤沢、そして品川のみ。乗車指定駅で、茅ヶ崎、藤沢のみの停車は、品川行きの4号と、新橋にも停車する6号がありますが、このうち、品川までの所要時間が最も短いのは、6号で1時間5分。乗車している10号は、小田原から品川まで、1時間12分かけて走ります。おそらくどこかで調整しているんでしょうね。
宮を通過して、間もなく、青少貨物駅を通過。現在は、貨物列車やトラック便の発着はなく、信号場として機能しています。かつては、周辺の工場に専用線が分岐していて、山側の青少貨物駅から、海側にある工場へ向けて、東海道線をアンダーパスする貨物線の跡が、現在も残っています。気になる方は、廃線探索シリーズ、そこには、レールがあった第44回をご覧ください。すれ違ったのは、平塚始発の熱海行き。1日2本のみ、付属編成5両編成で運転される列車があります。御殿場線と神津車両センターへの引き込み線をくぐると、間もなく神津を通過。神津は、小田原伊東で、最も海に接近する場所で、天気が良ければ、車窓に、伊豆大島や初島を望むこともできます。神津では、先に小田原を発車した宇都宮線直通古賀行きを追い抜きます。すれ違う貨物列車、トヨタのコンテナばかりですが、こちらはトヨタロングパスエクスプレス。中京圏で生産された自動車部品を岩手県の工場へ運ぶ使命を持っており、すれ違う名古屋方面行きは空のコンテナでしょうね。列車は高速を保ったまま走り続けます。列車本数の少ない貨物線を走っているので、当然といえば当然ですが、貨物線を活用することによって、普通列車の耐火数を減らし、また、ライナー列車の速達性をアップさせることができます。サンライズエクスプレスも、小田原、茅ヶ崎間は貨物線を走行します。二宮を通過。駅ホームが遠くに見えますが、かつては貨物ヤードに加え、戦前の短い時期ながら湘南軌道という軽便鉄道が接続する駅だった名残でしょう。湘南軌道は、1937年まで、ここ二宮から、秦野に向けて伸びていましたが、小田急線の秦野駅とは異なる場所。かつて、小田急の駅が大秦野だったのは、先に開通していた湘南軌道との重複を避けたためとされています。いずれ、そこにはレールがあったで取り上げます。通過。駅舎は、鉄道模型の加藤が発売する近郊型地上駅舎のモデルとされていますが、模型では、対向式ホームでの使用を前提としていますが、現実の駅は島式ホーム。現行品は緑の屋根ですが、伏線プレート地上駅舎として発売されていた製品は、実物同様の茶色の屋根で、付属ステッカーに大磯駅が収録されていました。大磯を通過してしばらくすると、上り普通列車上野行きを追い抜きます。信号化ダイヤで速度が抑えられているようですね。そしてポイントを通過する音が聞こえてくると相模貨物駅を通過します。現在
湘南地域における鉄道貨物の一大拠点になっています。徐々に高度を上げていく線路は、かつて相模貨物駅から相模川沿いにあった平塚輸送所などの専用線へ向けて伸びていた貨物専用線の一部。青松貨物駅とは違い、こちらは東海道線をオーバーパスします。いずれも平塚、鴨宮などから貨物業務を移管した名残です。平塚輸送所専用線も、そこにはレールがあったで取り上げていますので、ご興味のある方はぜひ。そして間もなく平塚を通過。湘南エリアでは、名実、ともに、中核市の地位を築いている平塚市。しかし、人口や市の地位の割には、市内にある鉄道駅は平塚駅だけ。相鉄いずみの線が湘南台から延伸してくる計画もありますが、実現の目処は立っていません。2023年春に、新横浜線の開通と東急などとの直通運転も決まり、もし実現していれば、湘南新宿ラインの強力なライバルになっていたに違いありませんね。平塚駅を通過してしばらくすると、相模川を渡ります。遠目に相模湾も望むことができます。旅客船と貨物船を行き来する渡り船が現れると、間もなく茅ヶ崎に到着。この渡り船は、現在も特急湘南が使用しています。なお、茅ヶ崎は乗車専用なので、特段放送はありません。茅ヶ崎を発車すると、再び旅客船と貨物船の渡り船が現れます。上りサンライズエクスプレスは、この渡り船を使用しています。辻堂を通過。快速アクティや湘南新宿ラインの特別快速は通過ながら、
利用者が多いので、特急湘南の一部が停車します。湘南ライナーも一部列車が停車していました。この辺りは直線区間が続くので、普通列車でも時速110キロあたりまでスピードを上げることも珍しくありません。小田急江ノ島線をアンダーパスすると、間もなく藤沢に到着です。こちらも乗車専用駅なので、放送はありません。そして、小田原を2本前に発車した高崎行きに追いつきます。ホームに人がいませんが、藤沢からの乗客に割り当てられているのは5、6、7号車の3両。なので、ホームの東京寄りには、乗客の姿があります。ここでは約2分停車。先ほどの高崎行きはすでに発車しています。すると、ようやく車掌による挨拶と放送が入りますが、その内容は最低限。基本固定客しか乗車しない列車なので、放送は最低限にして、品川や東京までゆっくり過ごしたい乗客に配慮しているんですね。手前に線路跡がありますが、ここがかつて湘南貨物駅があった場所。そして、2021年に整備計画が決まった村岡新駅が設置される場所でもあります。成田エクスプレスの車両が見え、鎌倉車両センターの横を走ります。湘南、相模、西湘3つの貨物駅の中で、最も規模が小さく、そのためか、1985年に湘南貨物駅としては廃止されています。手前にも旅客船と貨物船の渡り船がありますが、こちらの使用頻度は少ないです。横須賀線と並走しながら大船へ。先ほど藤沢で追いついた高崎行きを追い抜きます。
を通過すると、しばらくして、根岸線への連絡線が分岐します。大船から東戸塚付近にかけては、横須賀線も合わせた三福線区間になります。東戸塚を通過すると、湘南新宿ラインの籠原行きと並走。湘南新宿ラインは、快速運転を行うも、横須賀線で追い越しができる駅は、品川と大船、津市にしかないので、基本平行ダイヤになっています。そのため、各駅に停車する横須賀線列車の後追いにならざるを得ず、速度を抑えて走ります。猪久保トンネルに入り、横須賀線や東海道線の旅客線と分かれます。この先横浜羽沢駅までは、猪久保トンネル、八幡トンネル、鎌台トンネルとその間に高架区間がありますが、高架区間はシェルターに覆われているため、一つのトンネルのようになっています。トンネルを抜けると、横浜羽沢駅を通過。横浜地区の貨物の一大拠点としてだけではなく、小荷物の拠点としても機能していました。現在も、多数の貨物列車が停車するターミナルです。ホームが見えますが、あれが小荷物輸送の名残。ちなみに、荷物列車は旅客列車に分類されるので、その名残で、横浜羽沢駅は、旅客も扱う駅とされています。しかし、今まで旅客列車が停車したことはなく、相鉄直通列車も隣接して建設された羽沢横浜国大駅で扱っています。ちょうど相鉄線直通列車とすれ違い、2023年春の新横浜線全通後は、ますます存在意義が薄れそうですが、東急方面のメインルートは目黒線方面になりそうなので、まだ存在感を持つことができるかもしれませんね。そして、横浜羽沢駅を通過してしばらくすると、再びトンネルに入ります。こちらも、江北トンネル、生見代トンネルの間に高架区間がありますが、やはり、高架区間はシェルターで覆われているので、実質鶴見まで一つのトンネル区間のように見えます。これは、横浜羽沢経由のルート建設の際、旅客列車が運転されず、地元に恩恵がないこと、また、貨物列車の騒音や振動への懸念などから、激しい建設反対運動が展開された名残です。
長いトンネルを抜けると、そこはもう鶴見。トンネル出口は、生麦事件で有名な生麦付近で、緩い勾配で、徐々に地上に上がります。ここで桜木町から伸びてきた高島線と合流。聞き慣れない名前ですが、これも貨物専用線で、鶴見から桜木町まで東海道線よりさらに海側を走っています。他とは違い、団体列車以外で旅客列車の通過はありません。鶴見線をアンダーパスすると鶴見駅を通過。旅客駅としては京浜東北線と鶴見線が接続するだけですが、運転上、特に貨物列車においては、大阪方面、東京貨物ターミナル方面、東北方面、武蔵野線方面と4つの方向へ分岐する重要な拠点。貨物の着回しも多く行われています。東海道貨物線と分岐、そして東海道線と京浜東北線をオーバーパスして横須賀線をアンダーパスするという非常に複雑な交差になっています。鶴見は武蔵野線の起点でもありますが、実際に分岐するのは新鶴見信号場なので、そこまでは東海道本線との重複区間となります。ここから武蔵小杉にかけては少し距離を置いて南武線と並行。沿線には工場が点在し、NEC や富士通、東芝などの工場が並びます。川崎市では、南武線のことを、ハイテクラインと勝手に命名しているようですが、定着しているかといえば、川崎市民ですら、初耳の方の方が多いのではないでしょうか。横須賀線が高架に上がりますが、これは南武線の湿地駅から伸びる湿地短絡線をオーバーパスするためのもの。東海道貨物線と合流する地点は割幡という信号場として扱われますが、正確には新鶴見信号場の中に割幡という信号場が別に存在するという扱い。なんともややこしい。ここは新鶴見機関区に所属する機関車の入出区に使用されているようで、着発線もそのまま機関区につながっているだけです。この辺りで新川崎駅を通過しますが、車窓からは見にくいです。この辺りが新鶴見信号場の着発線群。かつては、
新鶴見操車場として、貨物の一大拠点として機能していましたが、1984年に信号場に降格。設備も一部撤去され、跡地は再開発が行われています。ここで地下に入る線路が武蔵野線。基本的に貨物専用線ですが、鎌倉と武蔵野線方面を結ぶ臨時列車などが走ります。新鶴見信号場の着発線群から伸びてきた線路が合流、そして横須賀線に合流すると、間もなく武蔵小杉を通過します。人口が急激に増加している武蔵小杉。2010年に横須賀線のホームが設置されたことがきっかけの一つですよね。現在、ホームの増設工事が進められています。武蔵小杉を通過して、すぐに南武線をオーバーパス。そして、間もなく多摩川を渡り、東京都に入ります。ここから西大井にかけては線形が良く、横須賀線や湘南新宿ラインも最高速度で走る区間。湘南ライナーも負けじとスピードを上げるかと思いきや、列車密度の高い時間帯ゆえかスピードは抑えめ。武蔵小杉から並行した新幹線が頭上を走るようになります。品格線の開通は1929年。新幹線建設の際は、品格線に沿って建設され、当時の用地取得の困難さが伺い知れます。西大井を通過。国鉄末期の開業です。
やみくぼ信号場を通過。ここで大崎へ向かう大崎支線が分かれます。この先で山手貨物線と合流する目黒川信号場とともに、厳密には大崎駅の構内で信号場として廃止されていますが、両者の距離が離れており、ダイヤ管理上必要なためか、運転士が使用する時刻表では別々の信号場として扱われています。この先の目黒川信号場では、成田エクスプレスの出入りがあるためか、列車は速度を落として運行。ここで先ほど分岐した大崎支線と臨海線、そして東京総合車両センターへの引き込み線をオーバーパス。湘南ライナーの折り返し回送列車とすれ違います。武蔵小杉で横須賀線に合流、目黒川信号場では成田エクスプレスと平面交差、そして品川駅手前では東海道線下り線と平面交差を伴い、複雑に絡み合う列車運行のわずかな間隙を縫って走る湘南ライナー。列車は低速運行を強いられますが、それは複走するダイヤの間隙をついた調整の難しさを具現化していると言えます。ついに列車が停車してしまいました。停止信号でしょう。背後で185系の音が聞こえます。踊り子3号の発車を待っていたんですね。ほどなくして信号が変わり、列車が動きます。東海道線の下り線と平面交差し、列車は臨時ホームの8番線に到着します。ご利用いただきましてありがとうございました。まもなく品川に到着です。お降りの際には車内にお忘れ物をなさいませんよう、お手回り品を確かめください。まもなく品川です。常磐線が発車する10番線に E231 系が停車していますが、あれは宇都宮高崎線方面から品川止まりの回送列車。早朝に9、10番線から発車する品川始発の下り東海道線、横須賀線の列車がありますが、これは臨時ホームだった時代から設定があります。品川で降車客を降ろし発車。
な廃線を縫って走り、東海道線に合流します。高輪ゲートウェイ駅付近を通過したあたりで、列車はスピードを上げます。田町駅を通過すると、東京モノレールが合流。田町駅付近には、羽田空港アクセス線への分岐が設置される予定ですが、当時は、まだ表目立った工事は行われていませんでした。今後、山手線の間にある引き上げ線を、山手線外回りの線路に変更。一線ずつずらして新幹線に影響することなく用地を確保します。かつて、浜松町、田町間のモノレールの下に、東京貨物ターミナルからの大潮線の場内信号機が長らく残っていましたが、数年前に撤去されてしまいました。古くは貨物駅だった潮沼駅へ、その後はカートレインの発着地であった浜松町駅へ線路が伸びていた大潮線。都営大江戸線工事の影響で浜松町駅の設備が撤去され、休止状態が現在まで続いていますが、一部区間は羽田空港アクセス線として再利用されます。東京モノレールをアンダーパスして浜松町を通過すると、変わってゆりかもめが並走します。ビルの間の開けた場所は浜離宮恩賜庭園。甲府藩の下屋敷をルーツに、徳川家の別邸、宮内省の離宮を経て戦後都立公園として一般開放されています。そして、浜離宮の隣に立ち並ぶ高層ビル群は、汐留の街並みになります。1986年の汐留駅廃止後、長らく空き地になっていましたが、2000年代に入ると、続々と高層ビルが立ち並ぶようになり、日本テレビの移転も、相まって、ちょっとした観光スポットにもなっています。新橋を通過。東京駅総武地下ホーム到着の列車は横須賀線ホームに停車しますが、東海道線経由の列車は全列車通過となります。橋を通過すると、汐留の高層ビル群とは打って変わって雑居ビルが立ち並びます。意外かもしれませんが、
車窓に見えるのは銀座の街並み。銀座というと、銀座四丁目交差点の枠をはじめとしたきらびやかな百貨店などの街並みを想像するでしょうが、実際の銀座の町域は広く、北は京橋付近から、南は新橋付近まで広がります。本日も湘南ライナー10号、東京駅をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点の東京です。お出口は右側です。お降りの際には車内にお忘れ物をなさいませんよう、ご注意ください。まもなく終点の東京です。糸試合や丸い交通会館ビルが見えるあたりが有楽町駅の場所。え、交通会館って東京駅の八重洲口にあるビルじゃないかって？それは鉄道会館。有楽町まで来れば終点の東京駅はもう間もなく。新幹線が徐々に離れ、左にはグラン東京サウスタワーが見えてくると、火事橋通りをオーバーパス、京葉線の東京駅はこの直下にあります。東京駅に到着。到着ホームは9番線です。降りると、すでに愛称幕は改装表示。乗客が全員降り次第、ドアを閉めます。わずか4分後には、小田原を10分後に発車した湘南ライナー12号が到着。停車駅は、平塚から、大船の各駅に品川でしたが、小田原で10分だったのが、東京では4分に縮まっているあたり、いかに遅く走っていたかが伺えます。もっとも、湘南ライナーは、着席サービスの提供が主な目的で、速達性は重視しているかといえば、そうでもなさそうでしたが。9時40分頃に大宮方面へ向けて発車します。最後までご視聴ありがとうございました。来週2月12日は、廃線探索シリーズそこには、レールがあったをお送りします。また、動画の最後で関連動画をご紹介しております。ぜひチェックしてくださいね。チャンネル登録、高評価、コメントも合わせてよろしくお願いします。それではまた、次回の動画でお目にかかりましょう。